はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。いかがお過ごしですか？バルセロナからユーミンです。はい、皆さん、こんにち聞こえては。ますね。よかったよこんかにちは。った。いつもこの自分の声が聞こえる。はい。ですね、今日は4月の13日木曜日です。はい。もう4月もね、だんだん半ばになってきました。今週は言葉遊びについてお伝えしています。言葉遊びね、最初に、いろいろな言葉遊びの種類がありますよということで、日本の言葉遊び、そして海外の言葉遊びも含めてお伝えしてきました。そしてね、最初の、火曜日は、ギナタ読みという日本独特の、句読点がとかひらがなで、漢字変換されて変わっていく意味の、面白い言葉遊びを紹介しました。そして昨日はね、昨日は反対言葉ですね。回文と言われる反対言葉をお届けしましたけれども、今日木曜日はアナグラムという言葉遊びを紹介したいと思います。これはどちらかというとね、海外、特に、そう、フランスで、多く発達したというふうに書かれてありましたが、そうね、私もこのアナグラムという言葉自体も、あまり馴染みはなかったですけど、ただ遊びとしてはね、知ってはいました。というか日本でもそういうのがあったからね。はい。ということで、ちょっと紹介していきたいと思います。はい。言葉遊びのお話。今日はアナグラム。アナグラムっていうのは、単語とかまた文の中の文字をこう入れ替える。そしていくつか入れ替えることによって全く別の意味にさせる遊びとなっています。これでも遊びですけど、回文のね、反対言葉もそうですけれども、パラディウムというね、あれも結局ね、暗号とかにね、利用されたと思うんですね。利用する元になっているというふうに発達してきたと思います。それとあとやっぱりね、言葉の遊びでこう知恵というかね、知識を深めるというか、多様性、フレキシブル性とか、そういう柔軟さをつけるのにも、こういった言葉遊びは役に立ちます。はい。で、アナグラム。古代ギリシャやローマ時代から知られて、中世ヨーロッパで、特にフランスで発展したとありました。さすがフランスはね、だからウィットの国と呼ばれていますけれども、例としては、例えば、これ、オレンジ。上がね、元のその単語なんですね。で、下に行くと、その、文字が入れ替わってる。私、この下のやつを、これ、オルガンですね。オルガン。オルガン。オランジとオルガンになってますね、ちゃんと。オルガン。オレンジがオルガンになる。これはね、A と、そう、見ていただきます。ORANGE という文字が、順番が変わって、オルガンとなっている。オルガンっていうのは内臓のとか、器官のこと、あるいはそれが、生じて、オルガンというね、ピアノを弾く、ピアノのような、楽器がありますが、オルガンになっています。で、この最後に E がついているのは、これはフランス語なので、英語ではこの最後の E はつかないんですけれども、ですので、このアナグラムはフランス語で、なっています。フランス語のアナグラムとなっています。そしてフランス語、アージョンというのがお金という意味なんですけれども、これが、この入れ替えをされて、グレナっていうのはザクロのこと、そしてガーネットっていうのはね、宝石の石がありますけれども、意味に変わります。このように中身の言葉、文字をいくつか入れ替えることによって違う意味になる。それがアナグラムなんですね。はい。で、フランス語では他にいろいろあります。で、フランス語では、ちょっと、何々だけっていう、オンリーとね、それだけっていう意味で、ジュスという言葉がありますけれども、それが入れ替わると、スジェ。英語で言うサブジェクト、主題というふうに変わります。それから、パリのね、男の人のことをパリジャンと言います。これ、E が最後につくと、NE が最後につくとパリジェンヌで、女性のパリの人というふうになりますけれども、パリジャン。これが、パリジャンが入れ替わるとアスピリンになります。
ね、頭が痛くて痛い人が多くなるアスピリン、パリジャン。ね、アスピリンに変わる。そして、そう、フランスではね、すごく、やっぱりこうウィットに富んだというかね、そういうアナグラムがいっぱいあります。レボリューションフランセ、フランス革命が、une ville cause la finir。これは、フランス内でも有名になったアナグラムだそうですけれども、ある新聞の、このね、タイトルで出てきたもの。で、ナポレオンが台頭したときに、ナポレオンの勢力に反対した人が、書いた、コルシカの反対勢力が終わらせるだろうという言葉ですけれども、これが実は、レボルション・フランセスのフランス革命のアナグラムになっているということですね。さすが、機知に富んだ、フランスの言葉。そして、ラクリス、クリス、エコノミック。ラクリス、エコノミック。経済危機。で、これは、セナリオコミック。セナリオコミック。まだフランス語の発音語で、ね、今練習してるんだけど、なかなか。セナリオコミック。はい。コミカルなシナリオ。経済危機がコミカルなシナリオになるというのが、フランス語のアナグラムです。スペイン語にもアナグラムがあります。これ面白かったのがね、スペイン語で日本語とか日本人のことをハポネスと書くんですけれども、ハポネスというふうになってこういうふうに書くんですけど、それがエスポンハ、スポンジになる。ハポネスのアナグラムはエスポンハ、スポンハ、スポンジです。そしてあとはね、リエスゴという言葉があります。リスクのことですけれども、これが、セルヒオという男の人の名前になる。これもアナグラム。そんなにスペイン語は多くないですけれども、探してみたら短い単語レベルでかなりありました。はい、他にパガール。これは支払うという意味ですけれども、パガールがチェコのプラハ、スペイン語ではプラハのことをプラガ、G で書くんですけれども、これが、プラハ、チェコの首都のプラハになる。そしてフラッセ、文という意味がフレッサ。この A と E が入れ替わるとフレッサ、イチゴになる、そんな単語のスペイン語がありました。英語でもね、結構いろいろありましたけども、Statue of Liberty、 自由の女神を入れ替えると、この、Built to Stay Free になる、自由にいられるために建てられた Statue of Liberty。そして、あと、ナルシシズムっていうね、こう、ナルシシズムっていうのは自分にこう、惚れ込むというか、こう、自分を見て、あ、なんて美しいんだというふうに、こう、自分に惚れ込むというような、傾向のことをナルシシズムというふうに言いますけれども、マンスクリシエス、それは男の危機であるというふうに、アナグラムを使うと、そんな意味合いになります。面白いでしょう？そして、アナグラムにもいろいろな、タイプがあります。同義語だと、同義語っていうのは、文字を入れ替えても同じような意味になるのが、同義語。A gentleman が elegant man になる。そう。紳士がエレガントな男性、アナグラムになってね、文字が入れ替わるとエレガントな男性となる。でもね、紳士はエレガントな男性のことだから、これは同じような意味になるということで、同義語アナグラム。そして今度はパロディアナグラムがあって、ニューヨークタイムズが、モンキーズ・ライト、猿が書くというふうにね、アナグラムで猿が書くというふうになる。これはね、ニューヨークタイムズという有名な新聞をもじったアナグラムですよね。それからアンチグラムというふうに言われている反対の言葉になるアナグラムもあります。チーター、騙す人が、ティーチャー、教える人、アナグラムを使うと教える人に変わる。そして、フュネラル。これはお葬式のことですけれども、これが real fun。本当に面白いことってね、お葬式面白いって言っちゃうと、ちょっと日本とかだと、そんなこと言っちゃいけませんとかって言われそうだけれども、まあ今はね、お葬式っていうのは本当はそのお祝いするんだよという、いうところもありますし、そういう映画もありました。まあでも、いずれにしても、アンチグラムで反対の意味になるというのが、フィネラル、リアルファンというふうに、アンチグラムで変わります。さて、日本では、
日本でもいくつかね、そのアナグラムがあります。例えばこのアナグラムという言葉を、文字を入れ替えてアナグラムをに作ると、グアム、奈良。ね、グアム、奈良。そしてこのグアム、奈良の奈良を奈良県の奈良として、グアム、奈良としているアナグラムもありましたけれども、こんなふうに日本語だとアナグラムを使うとこんなふうになります。文字を入れ替えるんですね。あとは有名なタレントのタモリさんは、森田さん、本名が森田さんというふうにおっしゃる、その本名をアナグラムしてタモリというふうに名乗ってらっしゃったということですね。で、最後これね、面白かったの。これ、エドウィンっていうデニムのメーカー。これは、英語表記だと、英語表記にされてますけれども、実は日本の会社なんですね。で、これは日本の会社だっていうことは私も知っていたし、江戸が勝つというふうに、付けられたというのもね、聞いたことがあって、なるほどと思って知っていたんですけれども、これがアナグラムで付けられているっていうことは今回初めて知りました。デニムっていうね、ジーンズのデニムの、単語をですね、英語のデニムの単語を、デとイを入れ替えて、その上でこう、ニムの部分をこう、ぐるっと180度回転させる、そんな形で、ウィンとして命名された。確かにこの任務の M を逆さまにするとダブルになりますよね。だから入れ替えではないですけれども、これもアレンジ版のアナグラム。要はアナグラムっていうのは、文字を使って入れ替えるっていうことで、行われるのがこのアナグラムなんですね。面白いでしょう。文字の遊び、今回私もね、いろいろ調べてきて、いや、面白いものがいっぱいあるなと思いました。ね、もう一回明日ね、最後にもう一回いろんなものがあったか紹介していきますけれども、外国から来たクロスワードパズル、シークワードパズル、だけではなく、ね、昨日紹介したギナタ読みとかね、そういった面白いもの、回文、反対読み、結局言葉っていうのは私たちのその知恵知識を発達させてくれるもの、そしてこうやって訓練をさせてくれるものとしても使われてきました。だからね、言葉のことをいっぱい、こう意識して使っていくと、私たちの脳みそもだんだん回転が良くなってくると思います。あ、見てくださってありがとうございます。あ、サラサちゃん、昨日に引き続きありがとうございます。ふむふむと、さなえさん、ありがとうございます。はい、みっちー、昨日はありがとうございました。こっちでは夕べだけど、そっちはまだ昼間ね。はい、ありがとう。面白いでしょ？そう、面白いんです。あ、てんちゃんもありがとう。エドウィン、面白いでしょ？私もこのアナグラムとかね、そういうのは知らなかったですけど、この言葉のワールド・オブ・ワーズのライブをするようになって、言葉を中心に、言葉をテーマにして、いろいろ調べていくと、世界は本当に面白くなってきました。またね、明日は、今週の、言葉遊びの続きの最後の日になります。そしてまた来週もね、いろんなことを考えてライブをお伝えしていこうと思います。ワールド・オブ・ワーズでは皆さんに言葉を意識してほしい。そして、自分の、あれを意識することによって世界を楽しくしてほしい。そして自分の世界を広げて、知識を広げて、そして自分の感覚を広げて、生きることを楽しんでほしいと思ってライブをやっています。今日も見てくださってありがとうございました。本当ありがとうございます。楽しい楽しい。ありがとう。ではでは、また明日、お伝えしたいと思います。皆さん、良い一日を。そうね、早起きしたよ。早苗さんもありがとう。ではでは、皆さん、また明日。失礼します。